そうするとね、切り替え、ぜひ避難の方に切り替えなきゃならなかったら、ああ、そうか、そうか。助かったか、人は何人か間違いなくいると思うんですよ。間違いなくそうだよね。はっきり言うと、見殺しにせざるを得なかったってことでしょ。そうですね。うん、それ引きずってずっと見てるんで。引きずってってね、高野さんが精神的に。そうですよね。取材受けるたびに思い出じゃないか。ああ、そうか、そうだね。ごめんなさい。ずっとね、取材を断りで来たんですよ。ごめんなさい。あなたのね、そういう傷に、心の傷に照りつけるような。福島県警による行方不明者の捜索が再開されたのは、震災から1ヶ月が過ぎた4月14日でした。その後、浪江町の沿岸では、9月までの間に高齢者や子どもを含む180人以上の遺体が発見されたのです。震災の日の夜、暗闇のこの海岸には、助けを求める車のクラクションがいくつも鳴り響いていたと伝えられています。再開のきっかけとなったのは、4月1日にフォトジャーナリストの豊田直美氏らが行った独自取材でした。宇気戸地区の放射線量が低いことが分かり、放置されたままの遺体が確認されました。もし捜索活動が再開できるということになればできたんですよ、うん、それがもう撤退ですから、うん、いわゆる10キロ圏外に出てくださいということ、うん、これ政府の指示ですからね、うん、ダメなんですよね、入れないんですよ。 あの時のことを思い出すと、うん、涙出ますよ、うん、いや本当にね。そんであれですよ、放射能が周辺南部が低いと、うん、いうことで4月の14日ですよ。いやそれは分かった。そうそう、いやそうそう、ああできたのか、始まったのが1ヶ月後なんですよ。もう亡くなっている方、遺体見られたもんじゃないですよ。もうフランステラーでした。原発審査、まだ帝国の5分前ですけども、今日どういうふうに進めるかだけちょっとご説明しておきます。最初に、10日きっかりになったら、河合博之さんが監督で、僕が、構成監修をした映画の中で、吉田調書問題に関連する部分を10分間上映いたします。その直後ぐらいに河合さんが来ると思うんで、そこで河合さんにコメントももらって、その後今日お配りしているこの、
私の名義のペーパーの説明をしたいと思います。ちょっと内容がややこしいので、15分ぐらいかかると思いますけども、その後30分ぐらいの質疑の時間ちゃんと取りたいと思いますので、そういう進行でやらせていただきます。それでは定刻となりましたので、緊急記者会見、福島原発事故吉田調書報道に関する朝日新聞社報道と人権委員会 PRC 見解に対する記者会見を始めたいと思います。本日の進行についてですが、まずは河合博之監督、の映画日本と原発の、今回の吉田調書に関わる部分10分間を、先に流し、その後、各自その福島事故原発事故情報公開弁護団の、方から、説明を15分程度させていただきます。その後、30分程度、質疑応答という流れにさせていただきます。それでは天気後ろは後ろは穴に水素が充満、そして爆発が起きたのです。極めて困難な事故収束作業が続く福島第一原発。この事故は当初、日本国を滅ぼしてしまう可能性をもはらんでいました。東京電力作業員の待機問題と国家壊滅危機。事故発生当初、第一原発では東京電力の社員755人と協力会社の社員約5660人、合わせて約6415人が作業に当たっていました。3号機が爆発した3月14日から翌15日までの間、2号機では原子炉破壊の危機が迫っていました。この間に東電の首脳部は、究極の危機的状況に陥った第一原発から社員の命を守るために全員退避を検討したと考えられています。これまでの2号機の状況ですけど、18時22分ぐらいに燃料がむき出しになっているんじゃないかと想定をしています。そうすると約2時間で完全に燃料が溶融すると。でさらに2時間で RPU ということで、まあ、22時過ぎぐらいには RPU が燃える可能性もあるというような非常に危機的な状況であると思います。当時の第一原発所長吉田正夫氏はこの時の状況をこう回想しています。完全に燃料として捨ているにもかかわらず減圧もできない、水も入らないという状態が来ましたので、私は本当にここだけは一番思い出したくないところです。ここで何回目かに死んだと、ここで本当に死んだと思ったんです。2号機の危機を知った東電の清水正孝社長は14日の19時以降、原子力安全保安院と官邸に向けて第一原発からの退避に同意を求める電話を繰り返しかけていました。2号機が厳しい状況であり、今後ますます事態が厳しくなる場合には退避も考えている。これに対し経済産業省の海江田万里大臣は残っていただきたいと断ったといいます。その前後、東京電力本店と第一原発の間では全員のサイトからの退避について次のようなやり取りが記録されています。その退避基準というようなことを誰か考えておかないといけないし、発電所の方も中層なんかに居続けることができるかどうかどっかで判断しないとそういうことになるので、退避基準の検討を進めてください。どうぞ。これ全員のサイトからの退避というのは何もなんですか？
今ね、HF からですね、いる人たちみんなにこのビジターホールドに避難するんですよね。本部長の清水です。吉田さん、聞こえますか？コールしてください。はい、聞こえます。吉田です。現時点でまだ最終避難を決定しているわけではないということをまず確認してください。それで今、しかるべきところと確認作業を進めております。最終避難とは作業員のほとんどの退避を意味し、しかるべきところとは官邸に他なりません。翌15日午前4時17分清水社長は首相官邸に到着し、菅直人総理と会談しました。菅総理は挨拶した後、撤退などありえませんから、いきなり結論を述べました。清水社長は意外にも、はい、わかりました、と応じたと言われています。この時、官邸に集まっていた政治家たちは一致して、東電が壊れている原子炉を放棄して撤退するつもりであったと判断していました。清水社長との会談の後、午前5時30分過ぎ、菅総理は東電本店へ出向いて演説を行いました。今回のことの重大性は皆さんが一番分かっていると思う。これは2号機だけの話ではない。2号機を放棄すれば1号機、3号機、4号機から6号機、さらには福島第二のサイト、これらはどうなってしまうのか。これらを放棄した場合、何ヶ月か後には全ての原発、核廃棄物が崩壊して放射能を発することとなる。チェルノブイリの2倍から3倍のものが10機、20機と合わさる。日本国が成立しなくなる。何としても命がけでこの状況を抑え込まない限りは、皆さんは当事者です。命を懸けてください。逃げても逃げきれない。情報伝達が遅いし不正確だ。しかも間違っている。皆さん萎縮しないでくれ。必要な情報を上げてくれ。目の前のことと5時間先、10時間先、1日先、1週間先を読み行動することが大切だ。金がいくらかかっても構わない。東電がやるしかない。日本が潰れるかもしれない時に撤退はありえない。この演説の直後、午前6時10分頃に1、2号機と3、4号機の中央制御室で大きな衝撃音と振動が確認されました。原因は4号機の水素爆発であると推測されています。また同じ頃に2号機原子炉から大量の放射性物質が噴出した可能性があり、6時20分過ぎからモニタリングポストで放射線量の急激な上昇が確認されています。この時点で第一原発にいた720人のうち650人が10キロ南に離れた第二原発へ退避し始めました。この650人の行動は現場が極度の混乱状態に陥り、吉田所長の命令さえ末端にまで正確に伝わらなかったことを表しています。吉田所長は部下への命令伝達がままならないこの時の状況を次のように語っています。本当は私、三重に行けと言っていないんですよ。退避をして車を用意してという話をしたら、伝言した人間は運転手福島第二に行けという指示をしたんです。私は福島第一の近辺で所内に関わらず線量の低いようなところに一回退避して次の指示を待てと言ったつもりなんですが、ニエフに行ってしまいましたと言うんでしょうがないなと。ニエフに着いた後連絡をして、まずグループマネージャークラスは帰ってきてくれという話をして、まずはグループマネージャーから帰ってきてということになったわけです。また吉田所長は解雇して
第二原発に対比した650人の行動も合理的であり、理解できるとも言っています。確かに考えてみれば、みんな全面マスクしているわけです。それで何時間も待機していて、死んでしまうよねとなって、よく考えれば三重府に行った方がはるかに正しいと思ったわけです。自分の命令通りにならなかった状況について、吉田所長は後に認めたのです。650人もの人員がいなくなった第一原発は、残った70人だけで事故の対応ができていたのでしょうか。放射線量が極度に高く観測されている15日午前7時20分からのおよそ4時間の間は、原子炉内の水位や圧力を測定したパラメータは記録されていません。中央操作室も一応引き上げさせましたので、しばらくはそのパラメータは見られていない状況です。中央操作室に居続けることができないほどの放射線量の中で、吉田所長ら70人は打つ手のない状況にあったと推測できます。またその心情は、沈みゆく船と運命を共にする船長と乗組員たちのような覚悟だったのかもしれません。極めて幸運なことに、なぜか15日の正午過ぎから放射線量は下がっていきました。第二原発に退避した人員を徐々に戻すことが可能となり、政府と東電との統合本部の指揮のもと、原子炉の冷却と事故収束作業が再開されたのです。もし放射線量が上がり続け、残った70人が急性放射線障害で死に至っていたら、また第二原発に退避した人員が戻れずにいたら、原子炉は次々に崩壊してゆき、日本は国家を消滅させる危機に陥ったかもしれません。これは当時の原子力委員、それでは、電気をつけて、今回のメインである PRC 見解に対する、説明を、海渡雄一弁護士の方に、譲りたいと思います。お願いします。それでは、皆さんのお手元に2つ資料を用意いたしました。1つが、私が書いた、その文章で、もう1つがその裏付けとなる資料などが入っているペーパーでございます。で、前提問題というところは今ビデオも見ていただきましたので、この点は省略させていただきます。で、第2の6ページのところにから、始めたいというふうに思いますが、近くに対比して、次の指示を待てという吉田さんの指示があったかどうか、この点についてですね、 PRC の見解書、皆さんお読みになったと思いますが、この一面のこの部分です。ここが非常に僕は重要だと思って、ここに挙げておきましたが、ちょっと読んでみますと、吉田氏は長所で福島第一の近辺で所内に関わらず線量の低いようなところに一回待機して次の指示を待てと言ったつもりと述べているが、それは東京電力柏崎刈羽原子力発電所の所員がテレビ会議を見ながら発言を分単位で記録した時系列メモ、柏崎刈羽メモが6月42分の欄に、校内の線量の低いエリアで待機すること、その後本部で異常がないことを確認できたら戻ってきてもらう、との吉田氏の発言を記録していること。丸2、東電本店が午前8時35分の記者会見で一時的に福島原子力発電所の安全な場所などへ移動を開始しましたと発表していることなどから、近辺か校内かの相違あるが裏付けられると、こう書いてあるんです。これを多分に私は疑いを持ちながらこの見解を読んだんですけれども、ここを読んでですね、おやと思いました。こんな柏崎刈羽メモとかですね、東電の記者会見で、
第一の案、原発内の安全な場所に移動開始したと言ってたなんていうことはですね、私は知りませんでした。皆さんはよくご存知だったのかもしれませんが、これを見て非常に驚いてですね、どういう指導があるのだろうというふうに思って、あ、ちょっと返しが来ましたけども、僕の話が終わってからでいいですかね、調べ始めました。それで3月15日の朝の8時半の東電記者会見というのは、今もこの通り、Google に入れるとですね、その日の映像が見れます。ニコニコ動画さんがアップしてくれてるんだと思うんですが、そのまま見れるんですが、それを見てるとですね、そこで1枚のペーパーを読み上げています。記者たちにも配られたもののようです。ここの7ページの黒いゴシックにしたところですが、この通りの、ペーパーが今も東電のホームページに、かかっております。でこの中で、この段階では正確には2号機じゃなくて4号機だったんですが、みんな2号機というふうに思い込んでたんですが、その圧力抑制室付近で異音が発生したと。で何らかの異常が発生したということで、同作業に直接関わりのない協力企業作業員及び当社職員を一時的に同発電所の安全な場所等へ移動を開始しました。こういうふうに、言っております。これはですね、この通り、なんです。そして、一体何人残っているのかとか、みんなどこに行ったんだとか、そういうことをですね、記者の皆さんが聞いておられるんですが、そのあたりの、少し起こしたものは今日の資料の、19ページ、これすごく長い記者会見なんですけれども、この撤退問題に関連すると思う部分は大体これくらいじゃないかと思うんですが、こういうやり取りが残っております。率直に言うと、この日もう第二原発で、格納容器が爆発して大量の放射能漏れが起きてんじゃないかというふうに記者の皆さん疑っていて、東電がですね、非常に塩らしく頭を下げているというようなこともあって、段階を隠するような事態が起きたんじゃないかと、そして放射線を避けるために退避してるんじゃないかというような、すごく緊迫したやり取りが、行われています。いずれにしても、今回のこの問題となっている争点との関係でいうと、福島第一原発の安全な場所へ移動を開始しているというふうに言っていること、第二ということは一切言っていません。これこの記者会見の中を全部見ていただいてもですね、作業員650人が三重府に行ったということは一切出てきません。これは8時35分ぐらいから始まって、相当長い時間やってますから、おそらくもう7時台にですね、ほぼ全員が二重府の方についているというふうに思われますので、そのことを認識しながら、これを徹底的に隠したということが言えると思います。この記者会見で確認できることというのは、8ページのところに3点確認しておきましたが、本店で署員の移動先として、福島第一内の安全な場所というのをはっきり発表している。質疑の中でも第二原発に署員が移動しているということは、言及していない。この時点での東電の発表は、吉田所長が、午前6時42分に発した一時待機命令に沿った内容、それをそのまま文書にして、配布しているということが、はっきり裏付けられたと思います。それから柏崎刈羽メモっていうのは、どこかで僕も聞いたことがあるというか、そういうものがあるらしいということは聞いたことがあったんですが、公開されている資料ではないので、今までは残念ながら見ることはできなかったんですが、少し探してみたら簡単に見つかってですね、これを9ページ以下のところに3ページぐらい、3ページです。それで3ページの、6時30分ぐらいのところから見ていただきますと、6時ので18分にですね、サブチャンですね、 SC の、底が抜けたか、先ほど音がした。で6時20分には退避を考える。で6時21分現場の人間を引き上げる、これは中層から引き上げるという意味だと思います。でチャコールマスク着用の準備を指示となっているんですが、6時30分に一旦退避してからパラメーターを、確認するというふうに吉田さんが言っています。で、清水さんが最低限の人間を除き退避することというふうに言っている。
で、6時35分には残る人所属を連絡すること、6時40分注水機能を維持することというようになっていて、この6時42分ここに校内の線量の低いエリアで退避すること、その後本部で異常でないことを確認できたら戻ってきてもらう、こういうふうにはっきり、この福島、のその原発現地でですね、所長が指示をしているという内容が柏崎刈羽でこのテレビ会議を、ずっと見ていた証言によって記録されている、言っときますが、この時点での所長の指示というのは全てこのテレビ会議を通じて口頭でいう形で指示がされています。全ての指示がそういう形で行われていて、これ以外の方法はないんです。でこれによって全社に完全に知れ渡るという形になっていて、これは決定的な事実ではないかというふうに思います。でこのこと自身がPRC 自身が書いてくれたことで、分かったんですけれども、なぜこれに そこまで書いてあるのにこのことを無視しているのかというところが、次の大きな問題になると思います。でもう一つですね、こんな面白い資料があるんだったら もっと他にもあるんじゃないかと思って探してみましたら、もう一つありました。11ページ以下に、書いたことですが、その吉田さんからですね、保安院に対して、定期的に原発の状況がどうなっているかということを報告していたファックスというものがあります。これはですね、今も保安院はもうなくなってますが、規制委員会の保安庁 そのアーカイブの中に残っているんです。誰もあんまり興味を持って見ないから、埋もれていたんだと思うんですけれども、今日のこの資料編のですね、資料の4、資料の2が先ほど言いましたこの職員の移動についてのペーパーです。これが記者会見で配られた現物です。よろしいでしょうか。この資料の2ですね。そして資料の3、あ、そうです、すいません、はい、こんなたくさん来ていただけると思わなかったんで、ちょっと資料が足りなくなって本当申し訳ありません。で異常事態連絡様式という、もの、これがですね、たくさんあるんですけれども、その中でこの撤退問題と絡むと思うものを、ね、3枚を持ってきました。でこの、FAX6 時37分と書いてある、これが本当に6時37分なのか少し遅れたのかは分かりませんが、ここにですね、2号機において6時00分から6時10分頃に大きな衝撃音がしました。でなんか消してあるんですけれども、ここをですね一生懸命読むと、まず消された後のものを読みますとですね、必要な要因を残し準備ができ次第念のため対策要因の一部が一時避難いたしますというふうに書いてある。しかしその下の下書きにはですね、6時から6時10分頃に大きな衝撃音がしました、対策要因の退避準備ができ次第対策本部を福島第二に移すこととし避難いたしますと書いてあります。確かにだから第二に避難するという方針があったんでしょう。しかしそれを6時42分のこの、所長のコールアウトによって、訂正してですね、私の推測ではこれは6時37分ではなくて、一番上の耳のあたりを見ますと7時34分というふうに、一応時刻が残ってますが、この時刻が最初なのか少し遅れ、で第2報の方ですけれども、第2報には先ほどの避難に退避については念のため監視作業に必要な要因を除き一時待機する、待つという字、待機することに内容を訂正いたしますというふうになっています。これはよりその6時42分の指示に明確に即した内容になっています。ところがですね、7時25分に送信された丸三本の方を見ますと、また元に戻ってですね、準備ができ次第念のため対策本部を福島第二に移すこととし避難いたしますということで、この時点で保安院に対しては現実に650名が福島第二に行ってしまったという事実、これを追認するように
対策本部自身を移動するというふうに通知している、まあ、そういう意味では8時半からの会見ではですね、この重大な事実を、そこはどうもすいません、ちょっと緊張してますんで申し訳ない緊張するたばかり、はい、ありがとう。まあ、要するに対策本部自身が移動されてしまっているこれ対策本部を実際移したの2F に、そこも今後解明しなければいけないと思いますね。あのどこにも公式に移ったということは書かれてません。しかしあの吉田さんの名義で一旦こういうファックスが公安に送られてたことは間違いないということで、まあ、吉田所長が 1F の中に待機するようにというふうに指示したということは、かなり明確と言えるのではないかというふうに思います。で次にですね、吉田所長が 1F の中に待機することを命じたということについて、そろそろ記者からですね、質問を受けた方がいいかもしれませんが、今回たくさんの調書がまた開示されたんですが、その中に南無江興産という下請けの社員の方の陳述書が、ここの中でですね、16ページのところに張り込んでおきましたが、菅さんが来て、まあ、その演説をしたことによって退避の計画がなくなったということが書かれています。ちょっと河合先生にやってもらったので、はい、弁護士の河合でございます。ですね、一つ注意してもらいたいのは、資料のファックスのですね、1枚目、一番初めのどれだっけ、一番初めのやつとですね3枚目のやつはこれ同じものなんです。でこれ同じもので訂正を加えたもので、だから初め、どうも全体的な移動を考えていて、やっぱり、でそれは吉田所長とトップが考えていて、でそれをやっぱりやめようと、それが1枚目そうですね、やめようということで、1F の線量が少ないところにとりあえず置こうというふうに考えて訂正をした。だからコピーをして、それに訂正を加えて送ったんだと思うんですね。で、ところがそれでその確認を2枚目でしたと。で ところがどうも俺のその命令が行き渡ってなかったっていうんで、元の紙を使って元の方針に戻したと。だから1枚目と3枚目は基本の字は同じで訂正だけが違うという、その間の方針の変更をよく表していると思う。で結局ですね、客観的な事実は1F の線量の低いところにとどまれよという吉田さんの最終的な部下への命令がその通り実現されなかったということは事実なんですね。そこをやっぱりですねきちんと抑えなきゃいけなくて、それでですね、全員撤退の計画があったこともまたこれ事実だというふうに思います。でそのことはですね、今日出てませんけど、さっきもう映画やった、やりました、映画で見たと思いますけど、テレビ会議電話で全員撤退のことなんですけどとか、みんな 2F に移動させるんですよねっていうようなことをですね、もう生の声で入ってますから、これももう全く動かし難い事実だから、初め全員撤退の計画があって、吉田さんが何らかの事情でそれを変えて、それを命令に出して 1F の中で退避しろという命令を出して、ところがその命令が貫徹されなくて 2F にほとんどの人が行っちゃって、それじゃしょうがねえ、それを追認する形でもう一回命令を出し直そう、報告を出し直そうと、こういう過程があったということがですね、客観的な証拠によって証明されていると
というふうに生の証拠によって証明されている。こんなに明らかな事実があるのになんで誤報になるんだろうかというのが私たちの見解です。で、私今回のことは、まあ、海部さんが本当に執念深く調べた結果分かったんですけど、大事なことはですね、何かものすごい証拠を見つけ出したっていうことよりも、もうすでに交換されている証拠を丹念に読んだらですね、そういうことが分かってきたっていうことなんです。ということは逆に、その朝日の報道を攻撃している人たちはそういうものも読まないで、バッシングをしているか、もしくは読んだ上でわざとバッシングしているか、で PRC も読み落としたか、もうもともと規定の方針で取り消し報道を追認するための決定をするためにしたかということでですね、私たちはそのことははっきりさせる必要があるか、ジャーナリストとしての責任じゃないのと。だから僕らはこれはまだ海部さんとも相談してないけども、逆に批判している人たちにこういう見解を示してですね、公開質問状を出してですね、答えてみなさいよと。これだけ明白な証拠があるのに、なんであんなこと言ったのか、ちゃんと答えてくださいということをですね、私たちは論争を挑む必要なんじゃないかというふうに思っています。席直りましたか？はい、どうも助けてもらってありがとうございます。14ページ以下のところをちょっと説明して、説明終わりにしますが、14ページに書いたことは、これは吉田さんの調書の中にですね、当時そのパラメーター、そして周囲の放射線量、そういうものを注意深く測定してですね、本当に全員撤退必要なのか、残れるのかということを、かなり慎重に見極めようとしていた、そのことが調書の中に記載されていて、そういう行動をしていたということ、これは柏崎刈谷メモにも、周りの線量が非常に細かく出てきますので、そのことによって裏付けられると思います。それからPRC はですね、所内にはもう線量の低いところなどなかったんだから、第二に行くことの方が合理的だったんだというふうに言ってるんですけれども、そして線量が低いところとして大事に残ってたところは免震重要棟だけなんだというふうな言い方をしています。でしかし6時42分の段階ではですね、多くの作業員はもうすでにバスに乗っちゃってるんですね。バスに乗ってる状態で、しかしもうその戻って来てもらう免震重要棟の近くが、1時間あたり5ミリシーベルトというものすごい高い線量になってしまっているわけです。そういう状況でもう免震重要棟には戻れないという状況の中で、近くのもう少し低い線量のところで待てというふうに言っているわけで、決して無茶な指示ではない、合理性があると思います。ということでご質問を受けたいと思います。ちょっとすむせてしまって申し訳ありませんでした。吉田著書予報公開についてのちょっとまず質問の前に吉田著書の情報公開訴訟の今の状況について小川弁護士の方から報告していただきます。はい、原発事故情報公開弁護団の小川です。現在訴訟の進捗についてですね、ご報告する機会があまりありませんでしたので、この場を借りてちょっと紹介しますが、8月1日にですね、吉田町長を含む不開示決定が出まして、それに対して我々は、訴訟を提起しました。でその後ですね、まだ第1回の期日が入っていません。でその訴訟第1回期日前にですね、我々とその向こう国との間で、何回か書面をやり取りしてですね、要するに、その後結局この吉田町長というのは公表されたわけですので、そういった事態も踏まえて向こうはですね、その不開示決定を取り消せば、こちらも保護を収めてもいいというふうに言ったんですね。そしたら、10月27日付でですね、国の方が、変更決定をしてきました。ただこの変更決定の内容は取り消しではなくて一部撤回するというものです。つまりその8月当初 その不開示決定が適用性もあくまで前提とした判断であるというふうに私たちは考えておりますので、訴えを取り下げることなくですね、このまま訴訟を継続していこうと思っています。そして今年の12月26日までにですね、残る、現在、吉田所長以外にも771名分調書があると言われていて、でいくつかはウェブにアップされてますけど、残りは開示されてません。でそれらを開示するかどうか決める期限が12月26日とされてますので、
その日を、それらですね、残りの開示、調査の開示結果を踏まえて、まあ、この吉田調書の件と併合して、訴訟を継続していくと。で、この、まあ、ではですね、この、まあ、本当に、まあ、国民の知る権利という観点からですね、非常に重要な、あの吉田調書も含めた、あのこの情報をですね、不開示決定するというのはとても許せるものではありませんので、引き続き戦っていこうというふうに思っています。今回のですね、あのこの PRC の見解もですね、まあ、あのまあ、会場から説明があったように問題があるというふうに思っております。で、まあ、その何よりその朝日新聞が提起した重大な問題というのは、重大な点はですね、この結局、まあ、その当時、事故当時ですね、誰、まあ、社員が現場からいなくなってしまうという事態が起こりうるんだということをですね、明らかにしたわけです。しかし、まあまあ、今回のような PRC のようなですね、この客観的証拠を無視したような形で、こうな安易な結論相手の見解を出されてしまいますと、まあ、こういったあの貴重なですね、調査報道は萎縮してしまう恐れが高いと、そういう観点からも、我々は非常にこの、あの原発事故情報公開に関わっているものとしてですね、今回の PRC の見解については問題意識を持っております。以上です。じゃあご質問を受けます。どうぞ。それでは質問のある方。週刊金曜日の井田と申します。お疲れ様です。ちょっと形式的な問題と内容に踏み込んだのを聞きたいと思うんですけれども、まず PRC の、書き方ですね。これおそらくあの、まあ、普通の裁判とかそういう場合ではですね、原告側の主張、被告側の主張があって、裁判所がどう認定するかの、そういうことが書かれてあると思うんですけれども、これおそらくあの容易に推測されることは、あの今処分を検討されている記者の方で全く違う言い分があると思うんですよね。でそれからやっぱりあの社長側いうふうな決定した社側の方とある意味対立していると思うんですけれども、そういう意見の違いに全く触れず、おそらくあると思うんですけれどもね、あの会社さんがこうやって分析されたように、あのただきれいな会社側だけのに沿ったような見方を書いて、他の異論があるということが、この PRC の報告書、見解を見ただけではわからないと思うんですけれども、それについて、どう考えているか、それからですね、あの社内の調査、まあ第三者委員会と言われているこの会社を設置した組織の限界かとは思うんですけれども、あの社外調査がほとんどできない、つまり東電側とかそういったところに取材せずに、その結果だとは思うんですけれども、あの推測されるとか何とかではなかろうかとか、あの推論に基づく決定になっていると、でそういうことについてどう思われるかお聞きできればと思います。あのこの見解をよく読むとですね、あの取材をしていた記者の言い分は分かります。あのちゃんとあの記者はこういうふうに言っているがっていう部分がかなり出てきます。だからあの伊田さんが言うようにですね、完全に無視されているというよりは、随所にその、取材記者の人たちがどういう主張をしたかは分かる。まあ、今日僕が、ここだっていうふうに申し上げてこのマークをつけたところも、これもですね、取材記者らはこのように述べているっていうふうなところにそれが書いてあったんです。だけども、まあ、普通の人はこれ読んでもわからない、ものすごく短い文章、そこの部分を掘り下げていったから今日のその僕のこの会見が成り立っているんだけれども、この紙面だけからここが重要だとわかる人は確かに少ないだろうなというふうに思います。そういう意味で、まあ、フェアな書きぶりになってないことは、おっしゃる通りなんだけども、まあ、一応この法律家がやられた作業でしょうから、あの取材記者の言い分そのものはこの中に載ってる。だけどそれは公平な形では載っていないと言えると思います。それから社外の調査ですけども、まあ、社外の調査もすればよかったと思いますけれども、むしろその裏付け調査ができていないということで、まあ元々の記事そのものが批判断罪されているわけですけれども、あの、まあ、今の時点で東電でですね、その記者の前に出てきて喋ってくれる人の言い分というのが一体どこまで信用性があるのかなというふうに僕は思います。会社の了解まで取って出てきている人が本当のことを喋ってるんだろうか、
まあ、そういうことよりはやっぱり700人分の調書の中には東電の社員のものがたくさん含まれているはずで、まあ、それを明らかにするべきだと思いますし、あの現実にその場でつけられていたメモとかですね、その瞬間に送られたファックスとかですね、そういうものに基づいて当時の状況を推測した方が真実に近づけるのではないかと思っております。まあ、そういう作業は当然 PRC としては社外の方の調査、などはできる能力なかったとおっしゃるかもしれないけれども、自分たちが文書の中にこの記者会見のことも柏崎刈谷メモのこともちゃんと書いてあるんで、そのことを見たはずなのに、どうして我々と同じ結論にならなかったのか不思議でなりません。以上です。ゲーバーネットテレビの寺島です。質問いたします。この、なんていうか、今のお話伺って形としては朝日新聞社内の人権委員会に対する問題という定義で形式としてはそうなっているんですが、お話聞きますと当然これはジャーナリズムの問題ですよね。基本的に要するにジャーナリストのがやるべき仕事をきちんとやれてないという問題もあります。それからもう少し広く言えば国民がこの原発の事態を正確に知るっていう問題にもつながる。そういう意味で、これから質問ですが、この、原発事故情報公開弁護団っていうものについての、内容を少し、どんな形になっているのか、あるいは今後どうするのか含めてちょっとお話をしてください。ですね、あの今の寺島さんの言ったことはこの18ページの結論というところをですね、一番最後3行だけ読みますと、真実にたどり着いていないものに真実を明らかにしようとするものを批判する資格はない。朝日新聞社も含めて全てのジャーナリストには3月19日朝の福島第一原発の真実を明らかにするという責任が残されていると。私もこれ全部解明しきったという気はないんです。わからない点が多い、まあ、今日申し上げたこのファックスなんかも正確に何時何分に送られたのかとかですね、それは現場でやった人の話を聞いてみないとわからない、そういうことは山のようにあるんです。だけどもあの、まあ、少なくとも、この調べてみて分かったことはあの、まあ、PRC の見解は真実を明らかにするというよりは、まあ、会社を守る、そしてその、社長がああいうことを言ったことを裏付けのための文書をなんか推測を交えて書いただけっていう感じが残念ながらします。そういうものによって調査報道を一生懸命やってきた記者のその記者生命が失われるというようなことはあってはならないし、そういうことを起こしてしまうとですね、本当にジャーナリズム全体の、 あの大きな禍根になるのではないかと思って、ちょっとこの PRC の面会出てからずっとこの文書を集めるような意思でやったんですけれども、それはそういう、当該この記者の方たちの問題だけではなくてジャーナリズム全体、調査報道全体に対してですね、本当に大きな悪い影響を及ぼす見解が出たと思って、全面的な反論を試みてみました。以上です。あの情報公開弁護団は、はい、弁護団の内容をちょっと、あの弁護団の内容としてはですね、基本的に今やってる訴訟はあのこの調書ですね、政府事故調が作った調書の、不開示になっている部分を開示請求していて、それについて、まあ、まず吉田調書について決定が出たのでそれを訴訟にしていて、残りについてはあ、まあ、行政復旧も含めてその全て開示を求めて、争っていくというものです。あの、まあ、弁護団の共通の思いだと思いますけども、いまだに私は飯舘村の ADL も上がってますけど、3年半経っても被害は継続しているわけですね。で、彼らにその、まあ、彼らがなぜ提起したのかというのはそれぞれ理由があるかもしれませんが、一つはなんであの原発事故が起きたのか、で原発事故が起きた時どういう状況だったのかというのは全くわからないですよね。誰も説明してないし誰も説明できないと。で、こんなような状況おかしいんじゃないかと、きちんと現実直視した上で日本社会全員がですね現実直視した上で、乗り越えなければいけないのに、
そのための判断の材料が隠されていると、これは絶対不当だ、おかしいという気持ちでみんなやっておりますので、まあ、今はその吉田町長の不開示決定にとどまってますが、まあ、それ以外にもですね、政府が何か情報を隠しているというような情報があれば、それに基づいて政府に対して情報の公開を求めて国民の知る権利のために戦っていきたいというふうに思っています。以上です。他に質問ある方。確か朝日新聞のなんか社長の会見とかの時の話だと、命令はあったけどもそれが十分に伝わっていなかったと、でだからその伝わったかどうかということをきちんと裏を取らなかったので、のにその命令違反だというふうに書いたから誤報だというようなロジックだったと思うんですけどもね、その伝わってなかったという部分についてまあ、ちょっと反論される部分をもう一回ちょっと整理してる。それともう一つ、なんかその朝日新聞そのものに対してですね、なんかその行動を起こされる予定とかあるのかとかという。説明したつもりだったんですけど、うまく説明できなくてすみません。簡単に言うとですね、まず一番重要な点は、当時の所長の指示命令というものは全てこのテレビ会議を通じて行われていた。そしてそのテレビ会議の記録というものが残されていて、本当は録音が残っていれば一番良かったんですが、この部分は残ってないんですね、まあ、ここも僕は疑わしいと実は思っていて、本当はあるのかもしれないと思いますけども、菅さん の演説とかいろんな外に出したくないものがあってですね、とにかくまあないことになってるんです。しかしその部分についてそのテレビ会議をずっと見て、記録を取り続けていた柏崎刈羽の職員の人がですね、取ったこうデータがあるわけですね。でこの中にはっきり、もう先ほども ご説明しましたけれども、この部分です。9ページの6時42分の 1F、所内校内の線量の低いエリアで退避すること、その後本部で異常でないことを確認できたら戻ってきてもらう、これはもう指示命令そのものですよね。括弧所長とまで書いてありますから、こういう形の、これ以外に指示の仕方っていうのはないんです。これが一つ。それともう一つですね、この指示が行われて、そしてその後混乱が起きて第二にみんな行ってしまった、その後に行われた記者会見の中で福島第二に行ってることを隠して、その署内の方に退避してるんだということを記者会見で説明していた、その文章が、先ほど、ご説明しました今日のペーパーで言うとですね、この7ページですね、ここで、協力作業企業員作業員及び当社職員を一時的に同発電所の安全な場所等へ移動を開始しました。これは福島第二に行ったのではなくて発電所の中にいるんだというふうに、読み取れます。でこのこと8時35分にこの記者会見始まってるんですが、この時点ではみんな 2F に行ってるんです。逃げに行ってる状況を知っていながら記者会見に出てきてですね、嘘をついてるわけです。これ要するに吉田さんが言ったと、吉田さんが6時42分に指示した通りのことを説明している、そしてその後に起きたことは無視しているということは、その後に起きたことは吉田所長の指示に反しているということを、まあ、ある意味物語ってるわけですね。今では東京電力はこの時点でも吉田所長の指示は 2F 退避も視野に入れて行ったものだなんて言い方をしてますけれども、そんなことは一切この日の8時30分の記者会見で説明していない。だから記者会見でペーパーまで配って説明している中に入っていない、ことが指示だったんだというふうに今、東京電力が主張してるんですけれども、ちょっと今日お配りした資料の括弧2っていうのをもう一度よく見ていただきたいんですけれども、これは 3月15日の8時半からの記者会見でマスコミの皆さんに配布されたものです。この紙の形で、本店の会見で全部マスコミに配られたものです。
この通りのことが全社に徹底されていたからこそこれが配られているわけで、これはその当社職員を一時的に同発電所の安全の場所などへ移動開始しましたと書いてあるわけで、三重に行ったことが当時の会社の公式の立場に反していることはこのペーパーそのものから明白なんじゃないでしょうか。ご理解いただけましたでしょうか。そしてそのことをさらに裏付けるのはさっきのファックス3枚で、ファックスが2回変わってるわけですよね、第二発電所に本部を移転するとなってたものを一旦消して、そしてその退避してるだけだというふうに言い、そして7時25分の段階では今度は第二発電所に、対策本部を移転したと、対策本部を移転したということを保安にだけは報告しておきながら、記者会見では、伏せているということがまあはっきりする。だから7時25分のファックスは吉田さんがもう新潟に行ったんなら仕方ない しょうがないなというふうに言ったので、それに基づいて、出されたものではないかというふうに思われます。もちろん今日のこのペーパーは朝日新聞社とその PRC に届けたいというふうに思っております。NHK の長澤です。今日3つのファックス非常に面白いんですけども、さっきのご説明だと一番後ろにあるやつも多分一番最初に書いたものだっていうご説明ですよね。でこれちょっと僕もびっくりしたんですけど、念のため対策本部を福島第二へ移すって書いてますよね、うん、対策本部を移すってことはこれ吉田さんもそこに行くって話ですよ。そうですね、基本的にそうそこでこれが最初に書かれてるって、それで変えたやつは要因を移すっていうふうに変えてるわけですよ。ね、そうすると変えたやつっていうのはどれだっけ、一番最初の1枚目はね、念のため対策要因の、これも対策本部ですよ。この線引いてもともとはね、だけどそれを対策、対策要因の、書き換えてるわけですね。つまり最初は吉田さんたちも代理に移るっていう話だったんじゃないですか、もしかすると。対策本部を移すってことはそういうことなんじゃないですかね。そういうことですよね。もしそうだとするとストーリーが全く変わりますよね。それでね、僕思うんだけど、第2府にね、対策要因、要するに司令塔を移して、2府に司令塔を移してね、それから司令塔を移したらね、的確な指示なんてできるのと、10キロも離れたところでね、あそこの弁をどうしろとかこうしろとかね、だからそれはもうほとんど放棄に近い状態じゃないかなと。でそれを組織的にやる、全部組織をそっちに移しちゃって、でその時にじゃ本部を移したらね、そのじゃあ 1F に誰残すつもりだったのと、で 誰を動かして、自分は安全なとこ逃げてね、お前そこへ突っ込めとかなんかなことは考えられないし、実際具体的に誰を残すつもりだったのかもな、あれ多分僕はそれはね、ほとんど2割イコール全員撤退 2F へっていう話だったの。でそれを方針変更して、1F の安全なところに残れと言い、でもその命令がなしでもう行っちゃったから、じゃあそれをどう追認するかっていうことがあったん でしかも海斗さんが今言ったように、やっぱオフィシャル命令伝達傾向に乗っているんでね、それを伝わらなかったっていうのは、よほどそれは事実認定がなきゃね、できない話だし、少なくともそこでねじ曲げたやつがいるわけですよね。1F の安全なところで退避してろっていう命令を 2F に行けと言って、少なくとも1人は確実に命令違反してるわけですよ。と一番下っ端はね、知らなかったかもしれないなっていう気も少しはするけど、でもまあ公式命令系統に乗ってるんだったら知らねえはずはねえなと思うし、で今僕はあなたがおっしゃったことはね、すごく重要なことで、じゃあ本部移すつもりだったんだねっていうことですよ。このことがすごく重要だと思います。そうするとね、みんな 2F に行くもんだと思ってるのは当たり前なんですよね。初めはね、初めそういうふうな話だったわけで、そう、でそうしてじゃあなんで変えたのかですよね。その、うん、一部登ってみたいな、しかもそれは占領、ね、それはでもなんか占領の低いところが1F の中にあったからじゃないですか。いやそれはかなり好意的な見方だと思うんですけど、なんか変えなきゃいけない理由があったんじゃないですか。
でしかもその変えることがそんなに実質的な意味を持ってるとは思わなかった。だって70人しか残さないわけですから、本当にそこで起こってるリアリティに対処しようと思ったらそんな人数で対処できないわけじゃないですか。しかも免震事業棟にほとんどこもってたわけで。その通りです。ちょっとですね、ここの部分はもうはっきり言うと正確のことは私にも分かりませんが、推測を交えて僕が書いた文章が、最初に配ってるこの世界の141ページのところに吉田所長のこの07014 の、 調書を引用した部分ですけれども、ダブルのラインで話があったというふうに書いてます。ダブルのラインっていうのはこれは自分がですね、本店の誰かに伝えた話を清水に言った話と私が細野さんに言った話がどうリンクしてくるのか分かりませんが、そういうダブルのラインで話があったというような言い方をしています。この間のずっと検討してきてですね、真相はまだはっきり分かったとは言えないんですけれども、本店のラインの方は、かなり早い段階から完全撤退を考えていた節がある。しかしそれに対して吉田さんは抵抗していた、何とか残して最後まで頑張らせてくれということを言い続けてたことも、確かで、そしてその最後の瞬間に、菅さんが来てですね、撤退認めないと言ったことに対して俺は撤退する気なんかないっていうんで、底力を出して頑張ったという面があるんじゃないかなという感じはします。それがその一旦そのほとんど全員を 2F に行かせるとなってたのを吉田さんが、一時退避っていう指令を6時42分に出した、ことの原因になってるかもしれない。それはでももう彼に聞くことができないのでですね、正確なことは永遠にわからないかもしれませんけれども、当時東電の内部でですね、完全撤退という方向と、要因を残すという方向、そしてかなりのたくさんの要因を残したいというふうに吉田さんは思っていた。しかしそれが叶わずに70人だけになっていて、そして彼はその後一生懸命呼び寄せてるわけですよね。なかなか戻らなくて、その日のうちに戻ってきたのは十数人だろうと思いますけども、徐々に戻って翌日に100人レベルに回復してたようですけれども、そういう状態だった。この辺はでももっともっときちっと解明していかなければいけない謎が残っているというふうに思います。マイクが近いんで、海藤さんどうぞ。ちょっと私遅れてきちゃったんで、もしかすると最初にお話しされてるのかもしれないんですけども、この海藤さんの今日配ったものはどっかにアップされた状態になってるものなんでしょうかね。まだなってないです。これからする予定ですか。わかりました。それともう一つ、この吉田調書報道について、いろんな弁護士さんなんかこのか申し入れたのがあったと思うんですけれども、今日海藤さんはあれですよね、原発事故情報公開弁護団ということで発言されてるんですけれども、そういう他との連動とかっていうのがあり得るものなんでしょうか。あるいは海藤さんはなんか他のあれにも入ってたりしたんでしょうかね。中山武俊先生が申し立てられているものの中に私も名前を連ねさせていただいているし、一緒に中山さんと一緒に朝日新聞社に申し入れておきました。だから、ただ今日は時間も間に合わなかったし、そこまでの連動はできてませんけども、心は通じてるんじゃないかと思います。はい、すみません、週刊金曜日です。先ほど の長澤さんの質問の件なんですけれども、つまり6時に大きな衝撃音がして、これで格納容器が壊れたんじゃないかということで、格納容器が壊れたらとてもなく光線量になるので、それで第二へ行くことが考えたと。しかしその後は線量が上がらなかった。下がるね、上がら、とにかく上がって下がる、いや、それはその後だったんですけど、上がらなかったので、つまり格納容器が壊れてない可能性が出てきたので、じゃ壊れてないなら2に行かなくていいと。で1ので、しかもバスにはもう乗ったっているから、1の線量の低いところで退避というふうに指示が変わったという理解でよろしいですか。今の理解でね、ほぼ正しいというかそうだろうと思ってるんですけどね、正確に状況を見ていくとね、この線量が上がってないということが分かり始めるのは6時42分の指示の直後なんです。
6時42分の指示の直前にはそこまでのことは分かってないんだけども、そうなるんじゃないかと、もしかしたらこれは、格納容器の爆発じゃないんじゃないかということを疑って、とにかく線量を測れ測れということを一生懸命言ってるんですよ、吉田さんは。そしてその情報が上がり出すのがですね、この今日の見ていただくと6時54分に TSC 内線量変化なしとかですね、6時57分に正門前で456マイクロシーベルトとかですね、まあ、だから伊田さんの言ったのは大体正しいんだけれども、そういうふうにきれいにまとめてしまおうとすると、10分20分 の破綻が起きるんです。だからそういうふうにまとめられなかったけれども、要するに先を読んでるはずですからね、もしかしたら違う可能性もある。格納容器爆発と思って対比って言ってるんだけど、どうも違うかもしれないと思っていろんな可能性を探りながら、対応を練っていて、大丈夫そうだからもう待機というふうに42分の段階で変えたと。でそれに沿った情報がその直後から集まり始めてきていると。にもかかわらずみんなはほとんどの人はみんな逃げに行ってしまったと。でしょうがないなということで呼び集めたと。こういう経過じゃないかなと思います。柏崎下流はのこのメモだとそうなんですけど、ちょっと私現物持ってこなかったんですが、ずっと正門前で測ってるデータとかあるので、そういうのと確か上がってなかったと思うんですけど、それは上がってません。その通りです。線量が上がり始めるのはもっとずっと後の方なんです。だから第2原発、福島第一原発の2号機から大量の放射性物質が漏れたのはこの6時の爆発よりは数時間後なんです。だからそれがまた何の原因だったかも実はまだよく分かりませんからね。ありがとうございます。どうぞ。マイク。新聞の日野です。ちょっと私もこの辺あたり詳しくないんで、ちょっと、陳価な質問してしまうかもしれないんですが、確か私の記憶だと3月15日のですね、0時までしかテレビ会議は残っていなかったと記憶してるんですけど、情報公開の弁護団の中でですね、このテレビ会議の15日の映像についてはですね、どのような主張をされて今どんな状態なんでしょうか。これ非常に15日の映像が、ないと言ってると確か記憶してるんですが、それが実際にないかどうかはともかくとしてですね、あればこの辺りは非常に解明に役立つのではないかと思うんですが、そこはですね、映像はあるんですよ。音声がないんです。音声が取られてなかったというか、上書きされて消えてしまったとか、そういうややこしい論争があるんですけどね。で、河合さんと一緒にやってる株主代表訴訟の証拠保全で、原本は今東京地裁にあるんですけれども、皆さんに公開されたのはP4 とマフォンのモザイク入りのものが出てきて、この部分は絵だけしかない。さっき映画でお見せした菅さんが手を振りながら演説しているところは、あれ音がないんですよ。音がないけど映像だけは残ってる。でこの時点で70人の人がごめいているところの場面だけは残ってる。音はもう残ってないんです。そういう状態でも、映像だけでも残ってたことでいろんなことが分かりますよね。音声についてはなんか、どのような主張をなんていうんですか、今されてるでしょう。いや、主張も何もなくなったと言われているものがどっかにあるかもしれない。さっき子ども言ったように疑わしいなとは思ってますけども、手段がないですよね。じゃあもう一人ぐらいよろしいですか、ね、ちょっと最後、はい、じゃあ川合さんが一言あると。はい、どうぞ。フリーの堀田と申しますけど、こちらの会合を聞いてでもはっきり言って向こう側には届かないわけですよ。で、川戸さんがこれ岩波の世界に書いてるんですけど、はっきり言って2万部ぐらいしか売れないんですよ。すいません。毎日新聞の予算が来てるのはいいと思うんですけども、読売は来てないし、NHK さんもこれ、ニュースセブンで流すかどうかわかんないと。で、先ほど公開討論をしろと言いましたけども、公開質問状ですか。公開討論とは言いませんでしたか。でもそれも面白いけど、来ないでしょ。だから公開質問状ですけど、
その時に公開討論をすれば、まあニコニコ動画が中継するか分かんないんですけども、実際の関わった朝日の鮫島とか木村を出してくるというのが一番分かりやすいんですよ本当に。で、彼らが本当にジャーナリストであれば、そこでね、最初はクビになるかどうか分かんなくても出てくると思うんですけどね。質問ですか、それ。そうですで、彼らを出してくるということは考えてますか。つまりそうでないと、はっきり言って閣下総用なんですよ。すいません、閣下総用と言われても私には俺以上のことできませんでしたけども、でも今日はね、僕は重要な点は、当時その会見で配布された資料とか、まあ、会見 の内容とかですね、柏崎刈谷メモとか、この論争にとって極めて重大なね、あとファックスですよね、この3点の重大資料があるにもかかわらず、そしてその PRC はそれを検討したと書いてるわけです。これがなかったら僕もこれにたどり着かなかった。PRC 見解の、だからまあ大変これは非常に重要な貢献だと僕は思いますよ。ちょっと皮肉で言ってるんですけどね。だけど そういうふうに書いてくれたからこそ、まあこういうものが見つかったんで、それをもとにみんなでもう一回議論する材料にはなったんじゃないかなと思うんですよね。だからまあここにこんなたくさんのジャーナリストの方が来られてるんだから、みんなが一生懸命自分もこれ挑戦して、この PRC 見解と僕が書いたものとですね、比べてどっちがその正しいと思われるか、僕も完全な真理にたどり着けたなんてことは何も言ってないんで、だけどこれには全然根拠がないよと、もう全くその推論に数量を重ねて言ってるだけだと、一次資料とも矛盾してるじゃないかということを指摘したということで、務めは果たしたつもりなんですか。いや、それはだから海斗さんはそれで務め果たしてる。さっき僕が言ったのはね、公開質問状出すか、公開討論、まあ公開討論までは言わなかったけどね、公開質問状出したらいいなと思っています。で、僕はそれはなぜそんなことを言うかというとね、まあ報道を非難している人たちに言いたいのはね、あんた方この真実究明のために何の努力したの、何の功績があるのっていうことですよ。ね、吉田調書を引きずり出したね、朝日の記者のね、血のにじむような努力をあんた方はしたのか、命がけの努力をしたのか、あれがなかったら結局あれがあったために諦めてあっちが出してきたわけじゃないですかね。そんな努力もしないのにね、上面の証拠だけ見てわーわー騒ぎ立ててね、批判してるジャーナリスト、何なんだあんたたちはと、調査報道っていうのはちゃんとやってるのかと僕はまず言いたいよね。で、吉田さん死ぬ前に、2回ぐらい2、3時間、5、6時間とかインタビューして得意になってパンパン叩いてる人いるけどね、あんたそれ以外のこと何かやったのかよと、吉田さんの言う通り一生懸命聞いただけで、そんなにね偉そうな顔すんなと、本当に血のにじむようなね、本当にあの吉田調書を引きずり出すためにどんな努力したのか、僕はどうやって入手したのって聞いたら、後ろ見たら道に落ちてましたって言ってますけど、本当に血のにじむような努力をしてここまで来た人のをいわば貶めようとしているジャーナリストっていうのは、僕はあんた本当のジャーナリストかって言いたいですよね。だからそういう人たちに向けて僕は今日のこの見解をきちんとぶつけて、はい、反論があればしてくださいということをまず文書でして、それである程度煮詰めた段階で、それで公開討論だとか、それからそういう次のステップに踏み込むことはあり得るかなと思いますけど、ただ公開討論といってもですね、それは言い合いになって上滑りになるといけないから、まずは文書でですね、証拠に基づいて、書証に基づいて、生の一次証拠に基づく論争を書面でやると、でそういうことについては全くやぶさかではない。で、朝日の2人の記者を公開の前に出すことが、僕らも彼らも含めて守りたいと思ってますからね、真実を守るためには真実を報道した人を守らなきゃいけないわけで、それが損なのか得なのか、ってそのためになるのかならないのか、それはもう彼らの一生に関わることだから、それは慎重に考慮しながら、ある時は決断しなきゃいけないというふうに思っています。
ただいきなり今の段階でですね、引きずり出して出てもらってですね、やるのはあまりなんかなんていうのショーみたいになってて、なって面白くないかな、真実には近いない。だからとりあえずはあの海戸さんがもう本当血のにじむような思いしてここ書いたこの文章に対してどう反論するのか。これ反論難しくないですよ。こんなすっごい証拠見つけた、秘密の証拠、俺が引きずり出したぞ、これどうだって言ってんじゃないんだから、もう公開の証拠に基づいて俺はこう思う、分析するんだけどどうなんだって質問してんだから、その我とっていうか自分の方バッシング報道に自信があるやつは我々に反論してくるというふうに考えて、以上です。それでは以上で、余分なことを聞きますけど、朝日の現職の北野さんと OB の山田さんどうですか。まあちょっとあの個別にやってください、はいはい、今日はこれで終了、はい、ありがとうございました、はい、記者会見は以上で終了します。どうもありがとうございます、はい、なんか声が出ない。